どうも皆さんこんにちは、着忘れです。本日はですね、こちらのキャンペーンですね、前回ね途中までやりました2021年夏のマイル獲得チャレンジということで、今回ですね、パート2ということで後編ですね。前回までやったのはソニーバンコーレットの申し込みですね。こちらで750マイルね獲得したわけなんですけども、まあこの後ですね、ソニーバンコーレット私持ってなかったので実際に申し込みしてね、先日ねこちら裏届きました。でこちら開封してですね、あと貯めて増やすっていう方ですね、 ANA マイル付き外貨定期預金新規契約でマイルプレゼント、こちらの2500マイルですね、こちらを取っていきたいと思います。この真ん中のですね、国内のお買い物2万円以上で1750マイルプレゼントっていうのは、まあこちらはね普通にこのソニーバンコーレットっていうのはソニー銀行のデビットカードっていう風になりますんで、まあこちらに2万円入金していただいて、まあ普通にね2万円使っていただければこの1750マイルっていうのは、取ることができますので、まあこちらはね、まあ解説っていうか、まあ普通に使うだけなんでこちらいいかなと思いますので、 ANA マイル付き外貨預金新規契約っていうのね、こちらを実際にやっていきたいと思います。まずこちらね開封しましょう。まだね開けてもいません。ソニー銀行からですね届きました。ちょっと表が見せらんないかな。テーピングしましょう。テーピングしました。こんな感じで、ソニー銀行、こちらソニー銀行からですね、こちら本人限定郵便で届きました。で届いたのが7月の26日ということで、前回出したのが7月の19日にね、前回の動画出ておりますんで、まあだいたい1週間ぐらいですかね、はい、到着までかかりました。こちら本人限定郵便で届きますんで、結構大変っていうか、その事前にね封筒が来て、いる時間をね指定して、本人限定なのでね、もらう時に確認処理をね見せて受け取るってやつですよね。では開けていきましょう。個人情報をテーピングしなきゃいけない。まあ一応中にはねこういうクイックガイド、 ANA マイレージクラブ、ソニーバンコーレットご利用ガイドが入ってますんで、気になる方はねぜひ中ね見てください。ではですね、券面ですね、はい、ということでこちらですね、ソニーバンコーレットこちらです。まあね非常にグラデーションカラーになってて結構かっこいいですね。で下の方にねスターアライアンスのマークも入ってるし、 ANA のマークも入ってると。でまたねビザタッチのね、決済も使えて、デビット機能、あと ATM のご利用、海外の ATM の利用とかね、キャッシュカード機能はこっち側みたいな感じで、まあ向きによってねこれが利用することができるっていった形になります。非常におしゃれですねこのカードね、かっこいいです。 ANA マイル付き外貨積み立てねやっていきたいと思います。ではね、ちょっとこれに携帯の画面ね、出しておきます。こちらは公式サイトですね。夏のマイル獲得チャレンジっていうのが記載がありますね。流れがね、こんな感じで書いてありまして、マイルが貯まるということで、計算例が記載がありますね。で、お持ちの外貨はそのまま預けられるということで、まあこういった感じでね、利用することもできると。で、さまざまな通貨機関から選べるということで、今回ですね無難にね米ドルを選択して、期間は1ヶ月ということで最短でね、利用したいなと思います。まあこれでね2500マイル取れるんだったらまあいいのではないのかなと思います。で前回の動画でもね言った通り、このキャンペーンはですね外貨で積み立てっていう風になりますんで、為替の影響ね受けますんで、もしかしたら元本割れっていった形で入金した金額がね損するかもしれませんので、やるかやらないかですねご自身の判断で、ね、利用してみてください。では申し込むをクリックします。そうするとね、申し込みのお客様へということで、銀行代理業務に関する確認事項がねババッと書いてありますね。まあこれは皆さん各自ね、読んでください。で下の方にですね、ANA マイレージクラブ、ソニーバンコーレットお持ちの方、お持ちでない方っていうのがありますね。私は持っておりますんで上の方に行きましょう。それはですねこのログイン画面になりますんで、店番号は入ってますね。あと口座番号とログインパスワードね、このログインパスワードは口座開設した時にね決めていると思いますんで、そちらのパスワードをね入れてください。そうするとですね、ログイン取引暗証番号の登録ということで、まあこちらにねお名前とかね記載されておりますんで、あとね取引用の暗証番号の設定を行います。こちらもやっておきましょう。
で、記入が終わったら登録です。ソニー銀行アプリのご利用登録をお願いしますということで、はい、ということで、これで取引暗証パスワードのご登録受付完了ということで、まあ、これで OK みたいですね。あ、これでそのまま次へに行けるんですね。次へ行っちゃいましょう。で、お客様カード登録ということで、外貨預金や、投資信託のお取引をされる場合はお客様投資目的などの登録が必要ですということで、こちらの登録が必要ということですので、こちらもね登録していきましょう。登録せずにスキップっていうのがあるんですけど、これはしなくてもいいんですかね。まあいけなくはないかもしれないんですけども、まあ簡単に見る限りですね、投資とかね FX とかする場合もこういうあの投資の目的とか聞かれますけども、多分これ入れなきゃできないんじゃないのかな、ちょっと分かんないですけど、私はねちょっとちゃちゃっと入れていきたいと思います。こちらね記入が終わったら次に押していただきます。お客様カード登録確認ということで、入力したことをね、入力確認っていう感じですかね。で、下の方行っていただいて決定を押します。そうするとお客様カード登録完了ということで、登録した情報は各種手続きお客様カード内照会よりいつでも確認変更が可能ということで、それではですね次の画面になって、ANA 毎月外貨預金っていうのがやっとねこちらでできますね。で、ちょっとね今簡単に見たんですけども、前回の動画前ですね1ヶ月でね運用 OK っていう話をねさせていただいたんですけども、まあ公式サイトにはですね1ヶ月3ヶ月半年1年の中から選べますみたいな感じで、でまたですね通貨によってはこの期間が選べないのがありますみたいな感じで書いてあったんで、まあてっきりね1ヶ月で選べるものがまあどれかねあるかなと思ったんですけど、今見た感じだとですね残念ながらね今通貨が選択できるのが米ドル、カナダドル、人民元、南アランドっていうね通貨なんですけども、期間がですね全部半年からしかね選ぶことができないっていった形になるんですよね。ですので冒頭にもね言わせていただきましたけども、今回のこれは外貨預金っていう風になりますんで為替の影響ね受けるんですよね。ですので損するかもしれないんですよね。でしかも今回ね前回まで1ヶ月で運用できるっていう話だったんですけど、結局蓋を開けてみないとここ分かんなくてですね、残念ながら半年っていう風になりますんで、まあ、この点はねご自身でね決めていただければなと思います。まあ、こちらね損してしまうとですねもったいないですし、まあ、もらえるのはね2500マイルっていう風になりますんで、まあ、これはね仮に1万円分のね価値がね1万円分下がってしまったらですね、まあ、この1万円払って2500マイルを取るみたいな感じになりかねませんので、どんな感じでね左右するかっていうのはちょっとわからないので、この点はねご自身で判断していただければなと思います。私はねせっかく、ここまで来ましたので一応半年でね米ドルでやりたいと思います。まあ今後ニューヨーク旅行とかでねこの預金もね使いたいなと思ってますんで、まあ、これでいきたいと思います。ではやっていきましょう。まずね、マイル付き外貨預金っていうのがありますね。でこちらをクリックしていただいて、今は1ドル 109.82 円ですね。で下の方に行くとマイル付き外貨預金 USD ということで、このこれですね預け入れ期間ですね1年と6ヶ月しか選べないんですよ。これねちょっとね公式サイトにはね選べんのもあるみたいな記載があるんで、まあどれかね選べてほしいなっていうところですよね。一つも選べないのがねないとは思ってなかったですね。で今ね私7万円入金しておりますんで、最低価格前回ね目安みたいなの出しましたよね。ちょっとこれに貼っときますけども、まあこちらはね確か6万5千円ぐらいだったと思いますんで、7万円入れておきました。で預け入れ方法ですね、円預金から預け入れ、私は円預金からでいいのかな、金額が600ドルで、私は自動解約で米ドルで入金で OK ですね。あ、これであれが見れるんですね、適用金利獲得マイルということで半年ね預けますんで6マイルねもらえるということですね。いやー非常にしょぼいですね。まあこれはねこのソニー銀行にはもともと ANA マイル付き外貨預金っていうサービスがあるんですよね。そのマイル数ですね、これはキャンペーンとは別のね話ですね。だから、まあ、正確には私は2500マイルプラス、6マイルがもらえるっていう感じですね。契約にあたってのご質問、まあここら辺はね適当に入れておきましょう。で下の方ですね、これはあれですね注意事項ってやつですね、これにチェックしといていただいて、次へを
押してください。それではね、次の画面で定期預金申し込み確認ということで、6ヶ月満期が2022年の1月の29日ですね。来年の1月の末っていうことですね。ちょっとあれですね、残念ですね一応私ね、年明けぐらいにね、ニューヨークじゃなくてハワイね撮ってますんで、その時に使いたいなと思ってたけど、半年預けると間に合わないんですねまあまあこれはまあしょうがないでしょ。その次にね利用したいと思います。でね、下の方に行っていただいて、取引暗証番号っていうね、こちらを入力していただいて決定をしていただきます。これでね、外貨定期預金申し込み受付完了ということで、これでね、終了っていった形になります。それですね、一応ね、外貨預金のね、一覧のところを見ておきましょう。こんな感じでね、入っておりますね。商品名が、毎月外貨定期預金 USD ということで、預け入れ金額が600ドルで、評価額が65,802円で、今日の日付ですね、7月の29日で、満期が2022年の1月の29日で、満期の取り扱いが自動解約ということで米ドルで受け取ります。で、獲得マイルが6マイルということで、キャンペーン合わせて2506マイルがね、獲得することができたっていう感じになります。ということで、今回ですね、2021夏のマイル獲得チャレンジということで、できなかった部分ね、2500マイル部分ですね、 ALA マイル付き外貨定期預金の新規契約でマイルプレゼント、こちらの部分だけね、今回やらせていただきました。ちょっとね、残念なことに当初ね、1ヶ月3ヶ月半年っていった形で選べると思ったらですね、実は選べなかったっていうところで、半年以上じゃないとね、利用することができなかったので、ちょっと残念な部分ではあるわけなんですけども、まあこれね、キャンペーンのマイルが11月の下旬頃にね、付与っていった形になりますんで、今回定期預金をまあ外貨で組んでいるっていうだけですんで、まあこのキャンペーンでね、2500マイルが11月下旬にねもらえるということで、まあここでね解約するっていうのも別に悪くはないかなっていうふうに思いますよね。まあ1ヶ月3ヶ月半年で1年で、私はね1ヶ月でやる気満々だったんですけど、結局できないっていうことですので、12月以降ね、外貨預金でね、定期組んどくで、それでもらえるのは6マイルっていう風になりますんで、まあ解約しちゃってもね、いいのかなっていう風に思いますよね。多分ね、定期預金なんで解約しちゃいけないってことは多分ねないと思いますので、まあこんな感じでね、2500マイルだけねゲットしたいなという風に思います。ということで、今回の動画はねこんな感じで終わりたいという風に思います。この動画が役に立った方はいいね、チャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログ、ツイッターもやっておりますんで、フォローチェックしてあげるととても嬉しいです。私のチャンネルですね、こういった ANA マイル、JAL マイル、お得情報、クレジットカード、マイルとボンボンホテル、ヒルトンホテルのことについてね発信させていただいておりますんで、チャンネル登録してない方はですね、ぜひチャンネル登録してあげるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。